れる鮮度だからさ。おお。そこが一番下だけどね。うん。一番下はこう、わさび田みたいなのが壊れたからさ。聞いてたから。ああ、そっか。一番前宿っちゃったところでさ、うん。半分はもう取っちゃったらよ。うーん。あとスイカ残したんだけどさ。でも、上にことにして。大元だけどさ、かろうじてだから残したんだけどさ。うん。残ってました。結局このポンプでさ、昨日洗ってただけどさ、うん。ポンプも壊れちゃってさ、え。途中で。ここの3枚はね、うん。埋まった後さ、11月頃に植えたかったんだけどさ、1枚は欲しい人がいたもんでさ、うん。いつも地元でさ、うん。集まってる人がいるんだけど、その人がここに1枚は取って持っていたんだけど、うん。欲しいかどうか考えろ。ああ、そうだね。うん。これは。うわ、すごっ。掘り起こしてさ、一緒にしようかと思ったらさ、うん。落としてダメだっけ。ええ。ちょっとさ、うん。掘ってみたいけど、うん。ほぼダメだっけ。ダメ。もっと早いからっていろいろ時間がなかったからさ。おお。ああ、そっから来たんだ。土砂。おお、すごっ。何これ。中に空間がちょっとあるんだよな。まあ、なんか温まっちゃっててダメだけど。すごいね。端っこの方でさ、ちょっといいようなやつは、まあ、よく知らんのだけどさ、うん。結構美味しかったから、そのまま取っちゃえばよかったけどね。台風の被害すごいです。予想以上に台風の被害がすごい。わさび田の面影がありません。ここの川の途中のドアしてさ、ええ。こっちの方ダーッと入ってる。ああ、そうなんだ。へえ。今から僕のところに直すわけですさ。うん。まずは他に何個ぐらいかな直したって植えるもんがねえからさ。ああ、確かに。まだ本当。苗ができねえと植えるねえから。うん。太陽が反射して綺麗です。わさび田。台風に負けず生き残ったわさび田。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、高評価、コメント、ご料理お待ちしております。また次回お会いしましょう。農業アーティスト宮原正樹でした。